えますので、しばらくお席でお待ちください。続きまして、東海道新幹線上りの乗り換えについてのご案内です。名古屋10時38分発の各駅に停まりますこだま714号東京行きは、この電車の到着後、着きましたホーム15番線からの発車となります。名古屋からの東海道新幹線上り10時38分発車予定のこだま714号東京行きは、名古屋駅この電車の到着いたしましたホームの同じホーム15番線から発車い